こんにちは、シンセマニアです。はい、朝、今日はもうひんやりしてましたね。ってことで、毎日のルーティンの喫茶店に来てるわけなんですけども、今日はモーニングプラススイートポテトジュリコを追加で注文して、この前はシロノワールのビデオってしてて、今日はこれをちょっと追加で食べてみようと思います。芋の味がします。さつまいもとか好きな人にはいいかもしれないですね。はい。そんなわけで、ちょっと移住を来月からね考えてたんですけど、なかなかやっぱりね資金もいりますし、初期費用ですよね。結局移住資金っていうのは移住した前にもらえるわけじゃなくて、移住した後に給付されるんですよね。なので結局引っ越し代、転居代がかかってしまうっていうので、ちょっとネックな部分から話して、貯めるにはもう昼も夜も働く労働しないと多分たまんないんじゃないかなと思ってますね。そういうことでちょっと今試練なんですけども、前向きにやっていきたいと思いますので、これからも視聴者様ね見ていただいて応援よろしくお願いします。また TwitterX でも発信してますので、そちらも見てみてください。やりたいこととか目標、夢があったとしてもね、結局はね資金ですよね。お金ですよね。何でも行き詰まりが発生するにはそんな感じで日々思考しながら過ごしています。はい。てな感じで、またコメントもね順次返信していきますので、懲りずにコメントいいねお願いします。それではまたアップします。そろそろもう5000キロ超えちゃってるので、オイル交換しなきゃいけないと感じつつ、あとトランクの引っ張るところね劣化して割れちゃったりとか、もう半分ねご老体で頑張ってる相棒、まだまだ車検ありますのでやりたいと思います。でも、うまくいったら車もね買いたいなと思ってますので、また近況報告随時していきます。はい、それでは寒くなってきましたので、やっと秋かなっていう感じですので、風邪ひかないようにお風呂も入ったり温泉行ったり僕もしていきます。あと衣替えですよね。やっと秋のファッション、冬のファッション準備していきたいと思います。はい、それではまたね。バイバイ。